最悪マスター E 打って、水氷ラ2作りに行こうかな。やっいやーでもさすがに勝つね。強いっしょ。さすがに強いね。あ、レーザー弾道来た。この剣も来た。頑張ってビオラも来た。ここまで来たらどうなんだろう。ブレイブスに相手も足した方が強いんかな。これでいいかな。何あらあアイートからセイスブレイブスになってる。キングよりは強いかな。いや、来たね。まあ、俺の盤面は出来上がりだよね。もう俺のマックス到達点。これ以上ない。最強のマスター E。これ以上ねい、マジで。一番強い。まあ、マジで一番強いのは、ブローラー4をブローラー2に落として、まあ、備え入れたりするのもいいらしいけど。あ、盗賊ありじゃない？いや、もうデスブレハンジャとかの方がいいかな。今日からまた仕事が来るのっこれでいいか。いや、さすがにグレーブスのためにすごいね。やっぱレーザー弾道まで行くと、ダメすごいね。まあそうだよね。今日月曜だもんね。頑張ってねえよ、仕事。頑張るね、仕事これ。やっぱグレーブスのダメージえぐいぞ。見てるね、これ。やっぱレーザー弾道まで行った時のダメえぐいわ。サクサク行こう。で、タスクバーマネージャーもやっていく。そして、タスクバーマネージャー。タスクバーマネージャーじゃないわ。タスクバーヒーロー。てあっさり優勝してると思ったらなかあ、そうそうそう、NA。わかった平気けどNA チャレも目指しちゃおうかな。よしそのゲームお金稼げるらしいじゃんもう TFT に日本さ、もう 1000LP も行ったからさ。そう、このゲームね、お金稼げる。Steam で売れるらしい。このゲームやってます小遣い稼ぎもしていく。TFT しつつ、小遣い稼ぎもしていく。こんにちやってるメクロも。え TFT しながらいい。あ今、はいらっしゃ日本21位。いあのねセールピーかなんか満足してたよ。もう次の目標マジ、1位しかねえよな、もう。トップ10入る。強すぎだろまずいよけどじゃあ NA チャレンジを目指そうかな。いいかい？ 21位うわごめんなそうでも俺の1位率ありえないぐらい低いからね。見て、トップ4取る力すごいのよ。75%。しかも下位っつってもほぼ5位。下位はほぼ5位。1よろしく回だけ7位。1位取れねえの。勝率 10%。ここ10戦とか 0% だからね。ね10戦とか、この前10戦やった時に、頼んだよ4位以内率 90% だけど、勝率 0%。なんで硬いプレイしてるんだ。漏れはするけど。ほんとゆっくり、癒着になっちゃう、癒着。
くり着実。実は他の上位勢はね、勝率高い。平気だ30%よ。とか。ちょっとね、ありがとう1位どんだけ目指せるかみたいな。35%とか。4位以内率 90% 強すぎな、まさのこさん。おやえぐい。強すぎだろ。いけるんじゃん。やっぱチャレの中ではやっぱ上の、さらに上はすごいよな。もう俺もチャレの上の方であるけど、トップオブトップはえぐいね。21位魚だよね。すごいよ。次セットもチャレいけたらいいけどな。